どうもエミです。それでは亡国のイージスの続きをやっていきます。さあ続きから、続きはなんだかんだ第4章やね。共同作戦。そうだ、今回の事件在日米軍も相応に危惧しておる。早い段階での終結を望んでおるというわけだ。そのために新型のステルス艦を用意すると言ってきた。そうですか。双方の利益が一致しているのなら喜んで協力体制を取らせてもらいますが。現状はまだ敵ではない。まだな。了解です。そのあたりも含んだ上で先方の話を聞いてもらいたい。何？まだ日本の領海内だ。奴らもそう思い切ったことはできんよ。在日米軍より通達のあった作戦を説明する。まず関門海峡の外側にステルス艦、周辺海域に潜水艦を潜ませ罠を張る。そこへ我々がチョンリマ艦隊を追い込むというわけだ。私たちはセコですかい。そりゃ大層な任務だ。不服か。いえ、さわしき任務であると考えます。副長、お言葉が過ぎます。うん、まずは装備感想。最新アップグレードパーツはありませんすいません。あーそうそう、これ並び替えようねこれ並び替えよう。これ失敗だった。うん、配置あと一つあるんだよね。あと一つあるけど乗っけれないな。これは寄せてからこれを二つにしたい。あ、いける。よしよし。で、これを高くしたらいいか。ああ、そうやね。高くして、ちょっと高すぎか。あ、ここまでかい。ここまでいける。で、これをコピーして、いけるんじゃない？ああ、いけるいける。オッケーオッケー。これで、増えたね。40まで。2機ずつやね。よしとして、設備なんか手に入れとったね、前回。配置。あと2つある。ここならいけるんだけど防衛できないよね。ここ食らったら一発であかんくなるの。しゃあないか。ここに乗せるか。うん、これで41ロット。補助はなんか手に入れたんです。そういやね、入れ替えして一覧見てみようか。あ、士気が上昇。士気上昇したら、追撃能力も上がるはずやねん。確か。おお、敵レーダーの先手に能力を下げると。どうしようか。機動追撃システムはもちろんいる。イージスいる。回避。チャフはいる。休息はいいか。休息を変えるか。士気上上げる。応急。浸水とかいっか。やっとった方がええと思うけどね、普通ね。やっとった方がええと思うけど、攻撃特化でいっか。うん。消化もええか。バリ強気やね。追撃能力を上げる。うん。よしよし。兵装がね、これでギリギリなんだよね。魚雷を増やして速度を上げて、あ、防御を上げれるって書いてたら速度が落ちていくけど防御はいける。船体ギリギリまでするか。31、あ、32ノットか。だいぶあれやな、遅なんな。20が限界か。25走行を上げるか。25速度35、
まあまあこれでいくか。うん、これでいこうか。はい、作戦開始。私が本艦長の司令を務めるスタンフォード中曹だ。よろしく頼む。急がで艦長宮津二佐。宮津、ほう、君があの宮津、ミスター宮津のおじ上の話を聞いてるよ。とても優秀な軍人だったとね。何の話や。わからん、わかんない。よし、あら、イージスシステムが作動しないからダメなんだ。魚雷で行くしかないんだ。ロックオンできない。あら、どうしたらいいんだこれ。そう、ロックオンできるのどうしたらいいのこれ。ボコボコや。ボコボコできてたけどロックオンできない。ちょっと魚雷撃ちまくるわ。じゃあもうやばいよ。ちょっと魚雷めっちゃ売ってるけど、やばいやばい。ダイヤ削も対艦ミサイル、ロックオンできない。ロックオンできなかったら撃たれへんのじゃないこれ。ってことは直線、これで撃ちまくるしかないんだ。ちょっと待って、この戦いは無謀だろ。無謀無謀。ちょっと待ってよ、めっちゃ直射砲で撃ちまくってるけどロックオンできない。できる、イージシステムできる。そう、あ、やばい、これは修理だ。完全修理。こんな敵のど真ん中でこんな敵のど真ん中で修理しちゃう。よし。こんな敵のど真ん中でイージシステムができないんだ。あ、できる、できるやつとできないやつが思うか。ジャミング機能かな、これが。魚雷がなくなったからな。弾薬は、あ、弾薬ある。魚雷ちょっと、魚雷で回復。あとはあっちか、めっちゃ来てるやん。二手に分かれるようです。一方は予定通り関門海峡を目指し北上、もう一方は、ああ、何かしたのをお願いする。あ、後ろ、後ろ来い。めっちゃ来てる。めっちゃ来たやん。盾になれという感じ。しかし、最初、全く、ロックオンできなかったの。あれは、最初からちょっと辛いね。ロックオンできなかった時の対処法が、全くだったわ。痛い。なんかこっちやられてるんじゃない、あれ、あの点滅してんのが味方じゃない。ちょっと味方のとこ行こうか。危険っぽい。開放みたいなのないかな。あれ、作戦失敗だ。あらあら、功績下がっちゃった。ん？なんで失敗だったんだ。ちょっと待って、乾燥して、設備か。設備で、これか。うん。ロックオンできなかった時はどうしたらいいんかな。これをやめるか。これを、入れ替えて、
ファルカンにするか。でかっ。あ、これか。これか、邪魔してんの。違う？あ、いけるいける。オッケーオッケー。88ミリバルカン砲。これでいけんじゃないかな。うん。しかないよね。これしか方法がないな。で、これさらにコピーさせて、こっちに置けない？置ける。うん。これでいくか。きつきつやで。よし。じゃあ、これで OK にしようか。完了。はい。やっていこう。ロックができないのつらいな。最初にレアを買うが確かロックできなかったから突進やね。はい、じゃあ進んでいくよ。さあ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 、ドンパチやるで。削るしかないな、バルカンで。やっぱりきついな、ロックオンできひん相手。ひたすら打ち込むしかないからね。よし、撃沈。オッケーオッケー。二手に分かれる。あ、後ろから来るんだ、これ。よしよし。あれか。包摂攻撃してるっぽいね、あれ。一番いかなかったのか。今回もちょっと失敗しそうやで。ちょっと急げ。あそこの包摂がやられまくってんだ。施設か。包摂じゃない。施設がやられまくって、前回多分失敗したと思う。あ、敵艦が。あー、そういうことか。今回も失敗。ちょっと待て待て待て。いやいやいや、待て。功績がだんだん減っていく。乾燥モードにして、並走を、じゃない、設備、入れ替え。こっちの方が良さそうだから、こっちに変える。だいぶこれで、できるところが増える。ね、これはかなりでかい。ここめっちゃ開いた。めっちゃ開いた。開いたけども、置けるもの入れ替えるんじゃなくて、そもそもなくす。対戦をなくす。これか。これやったな。これはいらないと。いらない。その代わり、ミサイル250。これか。これやな。置ける。真ん中に置いて、ここら辺か。ここら辺に置いて、ちょっと後ろに下げて。うん。対艦ミサイル発射機。で、並び替えで、これを上に持っていく。うん。OK。完了。次こそはね。ええ加減やね。3度目の正直か、2度あることは3度あるか。ええ加減進ませた。対艦ミサイル用意。ロックオンはこれ、できない人はできるのかな。ミサイルは。ロックオンしないと無理かな。あ、できないかな。魚雷を適当に散らばめて、すごい魚雷。どれか当たるやろうっていう作戦。あ、大反結も、もはや。よし、後ろ取った。後ろからドンパチか。バルカン砲。さあ、魚雷がすぐ切れるな。やっぱり引火した。それどころじゃない。なかなか落ちない。なかなか落ちない。
バルカン砲。よし、やっと落ちた。よし、ロックオンできるだろう。ああ、だいぶ食らってる。食らってるんだが、でもロックオンできんやつか。きついな、ロックオンできんやつは。景品の回収。あれ、どうすっかな。対艦ミサイルが撃てないんだよね、ロックオンできないから。バルカン砲しかないんだよ。ひたすら削る削る。いやーきつい。よいしょ。やばいやばい。あが今回はもっと良い感じになった。こいつをどうするかよね。回復アイテムがないんだよな。ちょっと遠く離れてからちょっと回復させんとね。遠く離れて射程圏内じゃないところで回復。よし、いけるか。ああ撃ってきた。耐えれるか耐えれるか耐えれるか。オッケー。左火災発生。砲塔がないのがきついな。バルカンしかないのがつらいな。そこだな。バルカンで、なんとかやるしかない。削れ削れ。削れ削れ。なんとか。なんとかだな。なんとか落とせた。苦労した。あ、魚雷。魚雷回復させたい。急げ急げ。よし、魚雷回復。で、バルカンも回復させとくか。あー、なくなった。撃てい。よし。で、敵はあそこにいる。けど、増援が来るんやったっけ、確か。あー、苦労してるね。でこっち進んでったら増援確認するんだよな、確か。というか味方部隊はどこに行ってるんだよね。部隊を撃破する。てい。そいつに撃ちください。撃ちまくろうってことか、とりあえずね。よいしょ。ロックオンできるから楽だわ。ロックオンできる相手ちょっとつらいね。一番に向いてんだよな。めっちゃ密集してるやつやっつけないといけなかったから。
うん。イージスシステム停止。イージスシステム停止。これね、あそこで今点滅してる、あれやっつけんといかんってことか。あれなんか離脱したら作戦失敗やったもんね。そういうこと。イージスシステム起動。移動追尾させる。あれか、あれやろ、さっきあれやろ、あれを逃がしたらいかん。よし、いけ。よしよし、破壊した。よし、あと、おしごいけ。これで成功やる、やっと。そうか、そういうことやったよな。今まで全然無視してたわ、あれ。そういうことか。ロックオンできる相手はありがたい。あれ、完全やってるわ。当たらない。よし、陣。苦労してるわ。で、副目標。ああ、施設保護成功。移送船破壊。移送船破壊。移送船ね。移送船はどこだっけ？あ、部品、取れるかな？よっけ！いい、取れた。あっち。行くのが輸送船なのかな。おうおう、イージスシステム起動。こっち向いてる。イージスシステム起動。ヘイ、イージスシステム起動。おお、食らっちゃった。イージスシステム起動。敵艦撃沈。なんかある。部品。イージスシステム停止。よし。部品を取って。敵艦撃沈。目標達成。あ、輸送艦もできた。取って、あっちでも行ってる。空母が欲しいな。空母ないんだろうな、きっと。イージスシステム起動。イージスシステム停止。ここ。どこや。あれ？いてない。あ、そこに部品間に合うかな。これは無理か。あー、なくなった。残念。よし、撃てい。これで落ちるだろう。あと一発か。傷で。傷で打ちましょう。全く当たってない。よし。よしよし。これで終わりか。よし。あとはもう、折ってもしゃあないもんね。あいつだけやっつけようか。
あれどこ行った？あっちか。航空部隊はなんか部品落としてくれへんのかな。落としたけど今。何も落ちない。成功か。作戦成功。帰るか。当海域を脱出しましょう。我々の任務は果たした。あとはスタンフォード司令に託す。うん。ああ、結構手に入った。艦長、第8艦隊機関ネバダより入電。ミヤス艦長、作戦は失敗だ。敵はこちらの作戦を読んでいたらしい。包囲網をうまく突破されてしまった。では、VUF 艦は？健在だ。現在大陸に向けて航行中だよ。いや、日本製品の優秀さを侮っていた。日本人は手を加えることだけは得意だったな。さて我々は佐世保に寄港し、今後の作戦に備える。期間も後に続くように。以上だ。今回の作戦本当に失敗なのか。いや、米軍にしては詰めが甘すぎる。仮に内部にスパイが潜んでいたとしても、それをも利用するのが彼らのやり方だ。副長。まあそういうことでしょうね。だろうな。菊政通信長、司令部へ送信。今回の米軍介入について詳細情報を求む。終わり。了解。あの副長、一体どういうことなんです？ん？ああ、この作戦だ。アメリカさんが段取った大げさなお遊戯だったってこと。そんな。慌てなさんな。艦長だって最初から承知の上で踊ってたんだから。さて艦長、この後はどうします？まだアメリカさんに付き合いますかい？本艦はこれより第8艦隊を離脱、独自にチョンリマ艦隊の追撃に移る。了解。リンク24には欺瞞情報をたっぷりとぶち込んでおきます。それと既得回線で厚み王に伝言、言い訳を頼みますと。なんなら大昔のモールス信号でも打っておきますか。尻拭い頼むと。どうか。あ、艦長、どうもこうもありません。この新装備まだろくに動かせなくて、起動チェックもできないんですよ。動かせない？不良品ということか。いえ、どうも接続後艦に馴染むまで時間が必要ということのようです。通電してから内蔵のコンピュータがシステムの最適化を行っているようなのですが。厚み王も困った人だ。補給と称していろいろ融通してくれるのはありがたいが、習熟していない兵装を回されてもなかなか。使いこなしてみせろというわけか。仕方がない。菊政通信長、悪いがもう少し面倒を見てやってくれ。はい、了解しました。はい、じゃあ今回はここで終了します。結構かかったねこの回。第4章ロックオンできない時の対処法が難しかった。うん、はい、じゃあ今回はここで終了します。それでは皆さん、ではでは。